ここ数日の大森選手の活躍を見ていると、レギュラー取りも期待できそうな勢いを感じるんだけど、私だけかな。新井監督のことじゃ、スタメンも増えそうじゃしな。今季の大森選手は2軍でも序盤は成績が上がらず心配されていたんだけど、徐々に打撃も復調すると1軍に昇格。ここまでスタメン出場はないものの、守備代走から途中出場すると少ない打席の中でも結果を残していて、6打数2安打2打点、安打はいずれもタイムリーと桁違いの勝負強さを見せつけているよ。得点圏10割じゃな。今季の外野手争いは、若手の田村選手、久保選手、中村隆弘選手、中村翔成選手、中村健人選手、宇佐選手など次々と名前が上がる中、大森選手の名前はそこまで聞こえてこなかった。それでも現在代わりの聞かない選手と言われれば大森選手になると思う。守備は別格じゃひな。大森選手がベンチにいてくれるからすごく大胆なスタメンも組めるし、そこは新井監督も助けられていると思うけど、最近のこの活躍、大森選手のスタメン抜擢もあるんじゃないかな。育成から這い上がったプロ6年目。チャンスをつかんで飛躍の年にしてほしいね。ということで、大森選手のお話でした。